合法だって第5レース請求一般競争のスタート、6名見合ったスタートですが、ここでうち2番の斉藤仁誘導を追っています。1番一ノ瀬拓実が追って2番手、4番松尾源太3番手、後ろ6番田中貴則が追っています。あとは5番田村優也5番手からのスタート、それから3番貝下聡が最後方の序盤戦、1周回目のバックラインから3コーナーへと向かいます。2番の斉藤仁先頭、2番手1番一ノ瀬拓実、この後上昇が5番田村優也、5番田村が踏み上げて現在2番手、ここで先頭へと変わってきます。2番の斉藤を迎え入れて徳島勢が前段、5番の田村優也先頭で2番と2番の斉藤仁、あとは3番貝下聡がこの3番と追っています。1番一ノ瀬拓実が4番とを回ってマークを4番松尾源太、6番田中貴則が最後方で2周回目の2コーナーからバックストレッチ、これでラインが2つ3対3、人気集めています。5番田村優也が前からマークを同点、徳島2番の斉藤仁、あとは3番貝下聡の中四国ライン、それから1番一ノ瀬拓実が4番手マークに同点差がで4番松尾源太、あとは6番田中貴則と九州勢3名が後方からとなっています。4コーナーから残り2周、赤番ホール依然として縦1列が続きますが、4番手1番一ノ瀬から上昇、前5番田村が突っ張っていくのかどうか、さあ5番田村が突っ張っています。1番一ノ瀬が一旦4番手に構え直した、流して5番田村優也先頭ですが、4番手からもう一度1番一ノ瀬が発進、前5番田村が突っ張ってダッシュを迎えます。さあ彼を引いて5番の田村が先頭ですが、この2番手1番一ノ瀬はまり込んでいます。3番手が2番の斉藤と4番松尾、後ろが3番貝下と6番田中で4コーナーから直線コースへ向きました。前は後ろを見ながら流して5番の田村が先頭ですが、この2番手が1番一ノ瀬拓実、3番手4番手の並走が続いて最終周回1コーナーから2コーナーです。さあ前からペースアップ、5番の田村、2番手から1番一ノ瀬踏み上げますが、5番の田村が突っ張っている。さあ突っ張って5番田村が先頭で、この2番手も恐れますが、1番一ノ瀬が2番手をキープか、あとは2番の斉藤と4番松尾、4コーナーから直線先頭5番田村優也粘りますが、1番の一ノ瀬拓実が追い込んでゴリ、1番5番4番か。第5レース A級一般戦、最後はバンズにはまってかわしたのが1番一ノ瀬でした。そして5番田村4番松尾、5番田村が突っ張っていたところを 1番の一ノ瀬が番線にはまり込みました。最後は1番一ノ瀬が5番の田村を捕まえています。1番一ノ瀬先着して、それから5番田村4番松尾、審判からの決定までは今しばらくお待ちください。5レース A 級の一般戦でした。第5レースご覧いただきました。広瀬